かがりちゃんに会いに行くよ。かがり。かがりって聞くとさ、かがりちゃん。ミッションスタート。かがりちゃんって聞くとさ、ガンダムシードのかがりちゃんをさ、意識しちゃうよね、やっぱり。ヘタレの旦那いたじゃん。かがりー、かがりーっていうやつ。うん。そっちを意識しちゃうっていうかね、あるよね、やっぱり。ガンダムファンとしてはね。かがり待っておくれよ。かがりー。あ、こっちだ。なんかみんないなくなっちゃったな。なんかみんな左側に集められてるけど、こういう時こそ冷静を保ってね、写真の1枚や2枚撮っとかないとね。かがりー、どうしたの？ほげ、こういう時にしか言えないセリフ言ってみたり。かわいい。80エテポイントあげよう。初めて見た、なんかラッキー。ああいう悪そうな人たちとランデブーするのも好きなのよね。ブルブル。変な人たち怖いわ。こんな時、お姉ちゃんなら絶対に動じないはずなのに。私プロ失格ね。あー、お姉ちゃんってあの天気センターの人か。あの人プロだから動じないからね。あいつらたまげて一歩も動けんわい。なんとかせいじいさん、年の功でなんとかしてくれよ。なんで？なんとか団はいいやつらになったって、テレビナビで言ってたのに。まあ確かにね、もう和解したからね、我々は。なんだろう、松房とホムホムは、あれなんで、かがりちゃんは別行動してんのかな？まさか僕らのロケットを狙って。テポドゥン？テポドゥン？でも自分のことを守りたい。最低だな。わかった。エテがどうにかするしかないな。へへへ。ここでやったが、3。で、あれ？どれだけぶりだっけ？アンポンターン、どうでもいいんだよ、そんなこと。覚悟しな、もうただの5つごとは言わせない。マグマ団のアジトであったよね。このポチエナ軍団だよね。まさかとは思うけど、グライナーの群れだね。やばいね。非常にやばいね。どうしようかな。なんか、グライナーばっかりになっちゃった。なんかもうグライナーにいっぱいになっちゃった。どうしようかな。相手も威嚇使ってくるよな、そりゃ。まあ、ここはあえてね、ちょっとなんか処理落ちしちゃってるけど、なんかすごい処理落ちしてるけど、大丈夫？てか、全威嚇かいよ。まあ、けれども、まあ、悪タイプで、相手が打ってくる攻撃も半減できるわけで、そしてなおかつ、まあ、栄養下げられたとしても、こちらエテボンゲには全体攻撃を打てるバークアウトが用意されているので、特殊ね、しかも。これで、半分いけばよしとしようか。レベル差もあるしね。あはい。余裕だね。特攻下げる。もう処理落ちがすごいから、もう、早くして。はい。で、吠える、入れ替えられる。あー、ちょっと待って、秘伝とか引きずり出されちゃった。まあまあ、これは仕方がないよね。オッケーオッケー、結果オーライ。グラードン引きずり出しちゃったか。それは悪手だぜ。それはもう完全に悪手だわ。焼け死ね。吠える。もうんで、次は誰？ポチタカシに戻ってきて威嚇で。何してんのこいつら。
何舐めてんの、ちょっとポケモンバトル舐めてんの、吠えるばっかりやん。また吠えちゃったよ。どうすんの次。ああ、最終的にチャーシム、チャーシムねえ、あんでもう一回吠える、全員吠えるかーい。でメタグロス、おい、まあメタグロスはエスパー入ってるからで全体技がないからね、うん、まあいいんじゃないかな。まあけどちょっともうあれなんで、変えてはもうどうせホエルされるんで、どれか一匹落としておこうよ、マッパじゃなくてバレパンで、うん、とりあえずね、うん、どうせホエられるんで、うん、はい、秘伝31バックアウト。いや、まあまあまあそんなもんだろう、うん、まあいいよここでの攻撃は、うん、ご爪で死んでくれないかな。ご爪で自ら落としてくれないかな。タッキーはやばいな、うん、うん、変えてくれ、うん、変えてくれ、はい、ポチ探しで栄養また下げる。バカだろこいつら、もう絶対バカだろ、救いようがないわもう。はい、お疲れ様でした、お疲れ様でした。格が違うのだよ、チャンピオンだぜこっちは、うん、はい、タッキー29、秘伝はそのまま、高志丼も上がらない、たま、た、たま、け、けた、たまたまけた、たまたけたか、たまたまけただったら6、6人になっちゃう、帰れよもう、やっぱりダメですか、ホーエンジャーみたいにかっこよく勝ちたかったというのに、おかしいな、威嚇5連発殺法は無敵のはずなのに、なんかズルしたんじゃないの、ブツブツ、だって威嚇入れてんのにさ、吠えるしちゃもう八方塞がりだぜそれ、うん、いつまでもうじうじしてんじゃねえよ、かがり様は 2F だ、情けない話だが私たちではあの方を止められない、頼むかがり様を助けてくれ。じゃあさ、別に勝負とか挑まなくてよかったんじゃないの、ねえ、集合、はい、集合、そこの5つが集合。なんだよこいつら、悪党たちを2回行かせてはダメなのに足がすくんで動けない、まあ仕方ないよ、うん、まあ仕方ない、大丈夫お姉さん、エテが片付けてくるから、話はその後だな、今日の晩は開けといてくれよ、鳥貴族に一緒に行こう、鳥貴族に、いいところに来てくれたね、たかしくん。マグマラン、その装置をどうするつもりだ、なんかもう一人いるけど、誰それ。かがりちゃんの何、側近かな、この星を救うための最後の希望なんだぞ。やっぱ喋んないんだ。希望？あはは？あははは？あはは？僕の希望だった組織は、リーダー松伏は壊された、それにそいつに壊されたんだ、逆恨みもいいところだな、うるさい、もうこんな世界なんていらない、僕は知っているんだ、あのロケットの中には3000年前の戦争で使われた、最終兵器と同じ、いやそれ以上のポケモンの生体エネルギーが詰まっているってこと、あはは、あの戦争を終わらせた大爆発を超えるビッグインパクト、きっと怒ってくれちゃうんだろうなって、隕石だかなんだか知らないけれど、そんなの当てにならないもの、ここでロケットを爆発させて僕が自分の力で世界を終わりにするプロジェクト、オゾシュ
プロテクトアザッシュをフィックスさせてあげる。もちろんどこかで隕石をワープさせるとかいう、この次元転送転移装置ってのもぶっ壊してあげちゃうよ。かがりちゃん、可愛いから許す。あいつ本気だ。僕たちで止めないと世界が大変なことになってしまう。戦う準備は OK だよね。もちろん。なるほど、ダーボーバトルね。邪魔すりゃー。可愛いから許すわ、もう、うん、可愛いから許すちゃう、エイジさん。マグマ団かかりとしたば、うん、21だね、21。どっちが 2? かかりちゃんが2匹かな、うん。お、エアームドか、いいじゃないか、いいじゃないか、いいポケモン持ってるね。まあ確かに、確かあのチャンピオン戦の時も初手エアームドだったもんね。うん。まずはどうするか。エアームドの相性が悪いのがどう考えてもバクーダなんだよね。噛み砕く？バクーダに打つ？バクアートで全体狙ってもいいんだけど、バクーダ集中的に攻撃した方が良い気もするけど、バクーダは B が高い気がするのでバクアウト。メガ進化するんかーい。あ、そうか、ミツルのやつ奪ったんだったっけ。バクアウト。あ、違う違う、ミツルのやつは奪う前に奪われてたって言ってたもんな。まあ、特殊は下げて、特攻下げちゃって。まきびしい。おい、大悟、ナメプか？ほう、突進使ってくるか。まあ、しかし、しかし、そこまでのダメージはないと。うん。で、眠気を誘ってくるパターン。ここは、黙って交換しようか。メタグロスは、日技が怖いので出しません。そうなるとチャーシムかタカシドン。チャーシム出して、あ、いやけど突進あるからな、タカシドンにしておこう。うん、突進は怖い。タカシドンで原始回帰からの地震かな。うん、地震打っていこう。うん、終わりの大地。日差し強くして不意打ち。大丈夫大丈夫、さすがだね、さすが元チャンピオンのエアームド、なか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 強いね。うん、あー噴火はやばいだろうけど、あー大悟大悟何してんだよ。あ、大悟もう一匹、あ、もう一匹出せんのね。あ、オッケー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 、いいだろう大悟頼むわ、ほんとここ地震でいいんじゃないかな。断崖の剣ってのは、あーけど両方なんだけど、これ命中率が悪いんだよね。ここは安定取ろうよ。うん、あボスゴドラごめん、すまん すまんすまん、うん、危ねえまあけど全員倒してから、うん、結果おら結果おら、うん、危うく大悟のボスゴドラもぶち殺すところだったわ。頑丈、頑丈で救われたパターンだね。うん、頑丈ってやっぱいいね。よし、ポチタカシもレベル65、チャーシム50。なんか技覚えて、覚えないか、なんか覚えてくんないとな。あれなんだよな、あれしかないんだよね、飛び膝蹴り。うん、ここ押していいよね。うん、まあ押していいんだけど、うん、当たんのかな、これ浮遊とかじゃないよね、当たると信じて。あ、ダメだ、ボスゴドラ殺しちゃう結果になるな。噴煙でいくか。うん、地面で相手から受ける抜群攻撃は特になさそうな、毒とかだろ。うん、大丈夫。ああ結局、ああダメだ、すまんボスゴドラ
すまん、結局倒しちゃった悪い悪い、あぶねえこいつマジで。よし、大悟決めてくれ。お前が決めてくれ。こっちはなんかポケモンいろいろ変えておくから、大悟、君が決めるんだ。最後はメタグロス出しておこう。大悟やっちゃって。はい、お、いいね、あ、いいね、大悟、いいね、いいね、大悟はい、お疲れ様でしたよし、作戦成功、ね、壁大悟っていうね、必殺技だから壁大悟、うん、かがりと下っ端、うん、ギリギリ相変わらず強え。ん？あはん、タッキーか。どうやらタッキー翼になるお時間がやってきました。アナルピーナス、デンジャルピーナスだっけ滝つばに若勢です。毒クラゲ